さあ、いよいよ開封するよ。はい、どうも、ドラム関です。いよいよこの、任天堂スイッチを開封する時が来たということで、開けていこうと思う。いやで、今回この任天堂スイッチをね、配信するため、この汚れないように、フィルム、このフィルムも一応買ってきた。このね、任天堂スイッチを開けるのを楽しみにしてたのよね。もう誕生日直前にね、バッと開けたかったんだけどもちょっとね、体調崩してなかなか開ける機会がなかったから、ちょっとどうやって開けるんだ、あ、これか、開けていこうと思います。いやー、これ楽しみにしてた。うわっ、あって、これはやべえ、これ一気にバコンってくるかもしれない。あ、待って、こうやって開けんじゃね、ん、あ、これはやばい、これは楽しみなやつだ。 Go! 3、2、1、 はい、わーおー、ちょっと、いや、わーおー、うおー、かっけー、やっべー、これは、この iPad みたいなやつが、多分これが本体みたいなやつなのかな。で、これがコントローラーみたいな感じなのかな。やっべー、任天堂スイッチ、かっこいい。で、こっちがコントローラーで、こっちもコントローラー、これでこう遊んでいくやつ。あとはなんかこう付属品とか結構いろいろ入ってるね。なんか、あ、これあれだわ、これをこうしてカイトで、もう一つもカイトで、これでこうだね、こうやって遊べるんだね。お、すげえ、これ握りやすい。これでこう、こうなんだね、こう、これがコントローラーになって、これが本体になるってことでしょ。スイッチすげえ。あ、これはあれかな、もう充電器みたいな感じ、このプチプチに包まれている感じ、これでワクワクするのよね、この中身が。はい、からの、はい、おお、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 これで充電しろみたいな感じなのかな。お、お、すげえ、これあれだわ、 USB とかって書いてるから、これで配信できるんだ。すごい、これこれで USB とかでこうキャプチャーボードみたいな感じでこう刺しまくって、テレビだったりとかパソコンとかにつないで配信するみたいな感じなんだろうね。こういう毎回新品を開封するのが楽しみやや。よいしょ、きたー、これよ、これ、これでもう配信するときはこれでやれるね。もうやっべー、いや、テンション上がるわ。やっぱ初期設定は裏作業の方で終わらせます。まあ、今回はね、ソフトはまだ買ってないんで、ゲームズにピックアップできないんだけど、まあ、今後ね、ゲームズで配信、まあ、来週あたりからもうバリバリとこの任天堂スイッチ動画をバリバリと配信していこうかなと思う。それでは、ドラムスゲームズで任天堂スイッチをね、何を配信してほしいかをちょっとね、ツイッターとかで多分募集するかもしれないんで、よかったら、このゲームが今流行ってるよとか、今最近だと2月12日僕の誕生日にマリオのなんかゲームが流行ったみたいな感じで結構聞いたんで、マリオだったりとか、ポケモンだったりとか、ね、動物の森とか、まあ
みんながこう好きなゲームをちょっと募集したいと思うんで、よかったらツイッターとかでリプだったりとかでもいいんで、教えていただけるとありがたいです。めちゃめちゃ欲しかった色なんでね、これゲットできてよかった。それではね、これでね、またゲーム実況もはかどるんで、またドラム続きゲームズでも、任天堂スイッチの、実況も頑張っていきますんで、よかったらこのゲーム楽しいよとか、このゲーム今流行ってるぜみたいな感じのやつをね、できればツイッターとかで教えていただけるとありがたい。それでは任天堂スイッチのゲームズ実況、お楽しみに。それでは終わります。ごきげんよう。